宇都宮市の街中を封鎖して行う自転車レース、ジャパンカップクリテリウムが今日行われ、世界のトップ選手たちが迫力ある走りで詰めかけた観客を沸かせました。ジャパンカップクリテリウムは最高時速が70キロにもなるスピードレースで、1周 2.25 キロを15周、合わせて 33.75 キロを競います。世界トップカテゴリーのワールドチーム7チームを含む国内外の19チームから111人が出場し、県内からは宇都宮ブリッツェンが参戦しました。レースは序盤から動きます。ベルギーのスーダルクイックステップに所属する世界王者2度獲得のビッグスター、ジュリアン・アラ・フィリップを含む4人が3周目の最後に集団を抜け出し、華麗な逃げを見せます。例年にないハイスピードな展開となり、その後再び集団は一つに。10周目にはイスラエルプレミアテックのライリー・シーハンがアタックを仕掛け独走状態に。すると再びアラ・フィリップが仕掛け、宇都宮ブリッツェンを今シーズン限りで退団する阿部隆之も反応します。そして最後の1周、集団でのゴールスプリントが濃厚となり、それぞれのチームの位置取りが激しくなる中、アメリカのリドルトレックのエドワード・トゥーンス、爆発的な伸びを見せ3連覇を果たしました。日本人最高は元宇都宮ブリッツェンで JCL チーム右京の岡敦の6位で、宇都宮ブリッツェンは本春会が17位に入りました。